ね、綺麗なちょっと画面でこれ。今回、発情期の兆候と判断されたのは、自分の匂いを示すためのマーキングで、独特な鳴き声、恋鳴きが見られたため。そこで、メスのシンシンとオスのリーリーを柵を隔てた場所でお見合いをさせていました。順調にいけば頻繁に寄り添ったり鼻をつけたりするようになり息を同居させるのですが、今回はオスを受け入れる行動は見られず発情には至らなかったのです。シンシンのおめでたは今年はもうないのでしょうか。